そなた、猿のおもちゃだったのか。ほう、クボ、何もその部分をわざわざ話さなくてもいいんじゃないのかい。持ち歩いてたんだ。大きさはこれくらい。うん、もうやめな。僕、猿おじさんって呼んでた。おもちゃなんかじゃない、お守りだ。そうだろうとも。くれ。クボのせいだ。よせよせよせ。頼む。ごめんなさい。したの？誰だ？なんで僕を知ってる？クボ、あなたの親戚よ。あなたのおばなの。長い間あなたのことをずっと探していたのよ。でもようやくこうやって会うことができて嬉しいわ。さあいらっしゃい、おばさんのところへ。怖がることなんて何一つない。あなたの目が必要なの。あなたのおじいさまのために。